れずに、急に別れを切り出された。What? まず言わせて。ちゃんとした大人は、別れる時ほど向き合う。なのに理由を言わないっていうことは、話す勇気がない。責められるのが怖い。自分が悪者になるのが嫌だ。このどれか。つまり、あなたを傷つける自覚はあるけど、それを背負う覚悟がなかった。理由を言われないと、女の子は自分で理由を作り始めるの。私が重かったから、もっと可愛ければ、あの子みたいだったら、girl, no! 説明されなかった別れは、あなたの欠点じゃない。相手の人間力の問題。正直に言うと、理由を言わないで別れる男の中には、他に女がいるケースも少なくない。でもそれはあなたが劣ってたからじゃない。同時進行できる人を好きになっちゃっただけ。誠実な人は、次に行く前に今を終わらせるから。何の説明もなく去る人は、誰と付き合っても同じことをする。あなたは何にも失ってない。守られない関係から降りただけ。よかった。girls.